まことに息を吹き返したのですね。流飲の力、この目でしかと見ることになるとは。何者だ。エマと言います。去るお方に仕える薬師です。去るお方とは。すみませぬが、主の命にて明かせません。ただあなたを助けよと、そう仰せつかっています。 信用しろとは言いません。ですが、私は主の命を果たさねばならぬのです。あなたが持っている薬水の瓢箪、それはもともと私が作り上げたものです。薬師として助けとなりましょう。 この瓢箪、お主が作ったというのか。はい、元はクロウ様のために、あなたが譲り受けていたのですね。気づいているかもしれませんが、この瓢箪の薬水はおのずと湧き出します。尽きたとて少し休めばまた満ちるでしょう。薬師としての助けとは。瓢箪の種をお持ちください。 種だと。はい、薬水は瓢箪の種より湧き出します。新たな種を加えれば薬水のかさが増すでしょう。手に入れたら持ってきてください。わかった。 瓢箪の種とはこれか。はい、それをこちらに。 種を瓢箪に植え付けます。よし、これで薬水のかさが増すでしょう。妙な薬だ。妙ですか。うん、悪い気はしません。貢献があれば、奇妙と思うことでも勇んですべし。それが 我が師道元の教えですので。そうか。瓢箪の種を見つけたならば、また持ってきてください。薬水のかさ増しをしましょう。ではまた。 なんだ、お前さ、勘が戻ってきたようじゃな。ちっとは忍びらしくなってきたように見える。とっておきな。これは忍びの技じゃ。侍には真似できぬ。忍びの戦う術が書いてある。
その鈴の音が呼び覚ますじゃろう。眠っちまってるお前さんの古い記憶を。
もし、もし、お主、恋の鱗を知らんかい。キラキラ光る宝鯉の鱗。それを持てば存分に褒美を取らそうぞ。良き心がけ、褒めて取らす。また鱗持っておいでや。もし持てば、今度は鱗持っておいでや。
老どもおいお主確か忍びよな。であれば王道の忍び用の奴らを頭蓋を叩き割ってたの。こそと隠れてんのは分かってんだ。おとなしく投降しないと痛い目見るぞ。聞こえてんのか。ああ旦那、あんたも火事場泥棒ですかい？旦那は見たとこ忍びですかね。何か探し物でも？まあ何にせよここはあっしが先に見つけた場所でさ、よそをあさってください。ああそういえばどっかの崖上に三重の塔が見えやしたぜ。あんだけご立派な塔だ。きっと中にはお宝がしまわれてるに違いねえ。あっしならそう思いやすね。誰ですか？賊ではない。あなたは若様の。あ、よかった。
忍び殿、賊どもの目的は若様です。あやつらはすでに竹林坂上にいたり、お屋敷に火をかけています。若様の脱出も叶わなかったご様子、お願いです。忍び殿、若様をお救いください。これをあなたに託します。どうかお役立てを。承知。どうか動かないでください。傷に触ります。いや、行かねばならぬ。賊どもの中に忍びなりの僧兵が混ざっている。あれは手だれよ。どうしても私が行かねば。無理です。この傷ではとても。お主、若様の忍びじゃな。ああ。肝心な時におらぬ、とんだ役立たずめ。いや、もしやお主賊を手引いたのではあるまいな。さもなくばこの平田屋敷がこうもあっけなく落ちようものか。そうよ、そうに違いないわ。いねえ、裏切り者はいねえ。